しゃ、オッケー、はい、中つけます。もうさすがにこんだけパテの動画いっぱい上げとったらさすがにみんなパテ付けはできるやろ。こんなにこんだけパテ付け動画が多かったらさすがにパテ付け動画がこんだけ多かったらさすがに、パテの付け方は分かったんじゃない？さすがに。待ってや。寒いな。寒いな。寒いな。寒いんだ。よし。よし。よし。ああ、寒い。寒い。寒い。こっちも手でもワンパテいったのかな。よし。パテ作りすぎたかな。パテ作りすぎたかな。パテ作りすぎたかな。よし。見えへん。見えへん。全然見えへん。よし。手痛いな。手が痛いよ。手が痛い。オッケー、よっしゃ、おしまい。おしまいです。よいしょ、一旦切ろうか。とりあえずパレット終わりました。パレット入れていこうか。入れていきましょうか。
一旦切ろうか。一旦切ろうか。パパッと塗って、そこだけパパッと塗って終わります。一旦切ろうかな。では、まだ一旦切ります。とりあえずパテ塗ったぞと上のとこ。一旦切ります。